キング、ワイヤーズランキングスベスト100を目指していくドキュメンタリーである。どうも、ただのテニスプレイヤー、かよぱです。本日はテニスレッスンの様子をお届けします。今回はバックハンドについてです。バックハンドがなかなか安定せずに、いい時は打てるけどダメな時は全く打てないとか、まあ、あとは体の使い方があんまりうまくなかったり、なんかボールにちゃんと力が伝わってない感じがずっとしていて、ボールが短くなったり窮屈になったり、自分の中であんまりいい感じがしてなかったんですが、今回のレッスンでちょっといい兆しが見えたというか、コツをつかんだ感じがするので、それを紹介したいと思います。そして今見ていただいているのが改善前の、打ち方になります。まあ、腕で打とうとしている感じもあるし、体の回転がうまく使えてなかったり、なんかちゃんと当たってなかったり、とにかく安定していませんということで、ここでアドバイスをもらっています。ラケットを加速していく前に、両手を伸ばして、そしてラケットヘッドがフェンスの方を向くようにセットすると言われています。そしてこのままできるだけまっすぐにして、そのままラケットを振るようにします。そしてインパクトの後は前へ伸ばしてフィニッシュまでやるようにするということです。できるだけ後ろの方に伸ばして、そのまままっすぐ持ってきて前に押し出していきます。アドバイスを意識しながらやってるんですが、いまいちまだコツをつかみきれていません。まだ頑張って腕で振っているような感じが見受けられます。次のアドバイスを受けてかなり良くなったので、そちらを紹介します。まずラケットをセットする場所ですが、体の真後ろではなく少し前の方にセットします。ラケットを後ろの方にまで引こうとすると、肘が曲がってしまうので、肘はまっすぐ伸ばしたまま、両手の肘は伸ばしたまま打ちます。ボールを飛ばす力というのは下半身の回転から来るので、両手はまっすぐ伸ばしたまま腰の回転を利用して打つということです。ラケットが自分で見えないときはラケットを後ろに引きすぎなので、前にセットして両手はまっすぐ伸ばしたままです。この最初の1本打っただけで全然感覚が違って、当たりもすごく良くて、自分でもすごく驚きました。なんか今までバラバラに動いていた体がようやく全部がちゃんと連動して動いている感じがしました。今までは腕で打とうとしていたり、こう肘で押さえたりしていたので、こう体に巻きつける感じになってしまったり、窮屈にこう打っていたんですが、腕をまっすぐ伸ばしたことによって、こう腕での力で打つのではなく、強制的にこの下半身の力というか、この下半身の回転を利用して打つしかなくなったという感じですね。要するに今まで腕で一生懸命振って打とうとしていたということだと思います。一気に安定感が増しましたし、な感覚もいいですし、楽にボールを飛ばせるようになった感じがしました。ちなみにフォアハンドも同じ原理で、肘を曲げてこう腕の力で打とうとするのではなくて、フォアも腕をまっすぐ伸ばして大きい力で打てるようにしましょうということでした。フォアハンドの詳しいのはまた別動画でまとめたいと思います。今までいろんなことを試してみたり、違うことを意識しながらやってみたりしていたんですが、なかなかこういい感覚、いい感触っていうのが得られなかったんですが、この方法は私にとってはかなり合っていたのかなと思いました。まあ、いろんな打ち方があるし、人それぞれ感覚とかも違うと思うんですが、こう腕の力で振りすぎてしまう、一生懸命力で打とうとしてしまう人にはちょっと試してみるといいのかなと思いました。
それでは最後にラリーでちょっと練習してみます。ということで、参考になりましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは今日はこの辺で。またねー。